ドライヤーの後ろにあるこの網、ただのデザインだと思っていませんか？実はここ、風が出る場所ではなく、空気を吸い込んでいる場所なんです。ドライヤーの中には、モーターで回転するファンがあります。ファンが回ると、後ろから空気を吸い込みます。その空気を内部のヒーターで温めて、前から温風として吹き出しているんです。でも、ここで疑問。だったら、なぜ吸い込み、口を網で塞いでいるのでしょうか？もし、網がなかったら、ホコリや髪の毛などが内部に吸い込まれやすくなります。すると、ファンに絡まったり、空気の流れを邪魔したりして、故障や加熱につながる恐れがあります。そこで、網やフィルターで、大きなゴミなどが内部に入りにくくしているんです。つまり、ドライヤーの後ろの網は、空気を取り込みながら、異物が中へ入るのを防ぐためにあったんですね。次はどんななぜを知りたいですか？気になることがあれば、コメントで教えてください。採用されたテーマは動画にするかもしれません。